半魚の町から他に類を見ないほどの発展を遂げた町、浦安。その歴史は850年余りと言われています。特に浦安の昭和50年代半ばまでの歴史は元町の歴史そのものと言っても過言ではありません。元町は堀江、猫座根、東大島、北坂へと富士見、その元町の歴史をたどってみましょう。浦安の歴史の始まりは平安時代末期の1152年。豊受神社が創建されたこの頃は人口も少なく、人々は塩を焼き半農半漁の生活を営んでいました。江戸時代になって人々が江戸に集まってくると、浦安は魚介類の供給地として発展します。堀江、猫座根、東大島がはっきり形作られたのはこの頃です。明治22年、3つの村が合併して浦安村に。浦安尋常小学校も誕生しました。この年の個数は1040個、およそ6000人で浦安がスタートしたのです。明治19年頃には海苔の養殖も始まり、人口も増加。明治42年に浦安町となりました。昭和の初め頃までの浦安はまさに陸の孤島。交通はほとんど水路に頼っていました。そんな浦安での画期的な出来事が昭和15年の浦安橋の開通。東京と陸で結ばれたのです。戦後の混乱を経て昭和22年には国民学校が浦安小学校と浦安中学校に。24年にはキティ台風に襲われ、その復興には長い時間がかかりました。脈々と続いていた漁業に陰りが見え始めたのが昭和30年代。生活排水や工場排水で川や海が汚れ、漁獲量が減り始めました。特に昭和33年の本州製紙江戸川工場による汚水の放流は、浦安の漁業の歴史を塗り替える大きな事件となりました。海を諦めた人々は昭和34年、県に浦安町地先海面総合開発促進要請書を提出しました。それを受けて39年には埋め立て工事が始まり、46年には漁業権を全面放棄しました。昭和44年3月の地下鉄東西線の開通は新しい浦安の幕開け、首都圏のベッドタウンへの変貌が始まりました。その後は中町地域の開発に伴って大規模団地などへの入居が開始され、昭和55年には浦安市の人口が6万人を突破。昭和56年、浦安市が誕生しました。以来、公共施設の建設も相次ぎ、町もベッドタウンとして発展を続けました。マンションやアパートなどが立ち並び、元町、中町、新町の3つのエリアの中で最も多くの人々が暮らす地域となりました。明治22年、たった6000人から始まった浦安の歴史。120年後の今、その姿を忍ぶことはできませんが、人口はなんと10倍以上。浦安の発展の勢いを実感させられます。